苦いゴとは、バラカキイチゴ族に分類される植物の一種。山野に生える落葉低木。別名五月イチゴ。地下の根は横に生い、あちこちから茎を立てるので、ちょっとしたヤブを作ることが多い。高さは1から2メートル、やや立ち上がり、よく分子して先端はしだれる。茎は少しおしろいを持ち、差しが多い。葉は卵型で、基部は節形または心形。 先端は円筒、または、絵頭。時に大きく三列し、円には、細かい巨子がある。葉は、やや硬く、葉脈でくぼんでいるのでシワに見え、表面には少し光沢がある。葉裏は、粉白色。刺しは、葉平や葉裏の葉脈状にも出る。花は短い枝の上につく。この枝には小さい葉がついており、枝先に1個か2個の花を上向きにつける。花弁は、 白色でやや細く、長さ10から12ミリメートル。果実はいわゆる木ゴの形で甘く、食用になるが、化区に苦味がありくイくゴと呼ばれる。本州、九州、四国などに分布。森林内よりもか乱されたところによく出現する。道端に出ることも多い。森林を伐採すると、もみじゴやクマイチゴと共に伐採後に、 ウバラのヤブを形成することがあるが、それらよりは小柄で大きなヤブは作らない。鹿児島県や宮崎県などで純絶滅危惧種となっている。よく似たものに、ミヤマニガイチゴがある。歯の先端が尖る。一箇所に複数の花をつける。花弁が幅広いなど特徴がある。本州の東北地方から近畿地方に分布し、本州より高地に生える。両者の中間的な特徴を文字。 千引きの難しい株も珍しくない。ありがとうございます。